私の名前はミサオ、32歳。夫のハヤトと娘のルミとルイの4人家族だ。今の私はとにかく寝たい。今丸一日誰にも邪魔されずに眠れるならば、寿命が1年縮んでもいい。それくらい私は睡眠不足なのだった。理由は生後10ヶ月のルイがとにかく寝ないことにあった。こんなに寝ない赤子がいるのだろうか。上の子のルミは生まれた時から5時間まとめて寝るような子で、医師に長時間睡眠を相談したくらいで、産後は寝れないなんて話は全然実感が湧かなかったけれど、ルイは小鳥の鳴き声ですぐに目を覚ましてしまう過敏な子で、それまで余裕でやり過ごしていた子育ては、ルイの誕生から一変してしまった。ルミも赤ちゃん帰りなのか、イヤイヤ期なのか、2歳になって急に手がかかりだし、ルミの感触にルイが泣き出すという負のループも日常茶飯事になった。正直、私の心の中は2人目を作る時期を早まったという気持ちでいっぱいだった。唯一の救いは、ハヤトが自宅の目と鼻の先の場所で洋食屋を営んでいることだった。私の負担を少しでも減らしてくれようと、お店のキッチンで自宅の食事の分まで作って持って帰ってきてくれる。おかげで料理だけは私は楽をすることが許された。ハンバーグ多めに作ってきたから冷めたら冷凍しといて。いつも助かる。ありがとう。お客さんに今から自宅に昼食を届けるって言って出てきたら、いい旦那さんですねって褒められちゃったよ。いい旦那さんだよ。本当に感謝してる。私はちゃちゃっと作った味噌汁とサラダをテーブルに並べながら、ハヤトにお礼を言った。今日は新しいパートさんの面接なんだ。悪いけどすぐに店に戻らなきゃいけない。わかった。パートさんが増えれば俺もちょっとは手すきになるからさ。もうちょっとだけ辛抱してくれよ。ハヤトは十分やってくれてるよ。秋になればルミのプレスクールも始まるし、ルイも1歳になるからちょっとは落ち着くって信じてる。あと少し踏ん張るよ。玄関でスニーカーの紐を結ぶハヤトの背中にそう声をかけると、せわしなく出て行ってしまった。ルミちゃん、お手手洗おうか。私はルミを洗面所へ連れて行くと、手を洗わせて昼食を食べさせた。ママのがいいの。キッズプレートに可愛く盛り付けられたハンバーグと、私の大きなハンバーグと見比べると、ルミは眉毛を8の字にした。ルミちゃんのハンバーグの方が辛くないから、こっちを食べてね。ハヤトはハンバーグ一つをとっても、子供用は薄味、私には普通の味付けを用意してくれる。もちろん、お店のお子様メニューを作るついでなので、手間ではないのだろうが、その気遣いが嬉しく、私は心から感謝をしていた。その夜、私がルイのミルクを作っていると、ハヤトが帰宅した。ハヤトの帰宅はいつも遅い。9時に店を閉めて片付けをしてから帰宅するので、どんなに早くても10時を過ぎる。私は大概寝かしつけから寝落ちをしてしまっているので、夜にハヤトと顔を合わせることはあまりなかった。玄関で鍵をカチャカチャと開ける音が聞こえたので、私はついいたずら心が芽生え、扉のところまで音を立てずに忍び寄った。ドアが開いたと同時に、わっと驚かすと、ハヤトは予想以上にびっくりして叫び声を上げ、床にスマホを落としてしまった。もしもーし、店長？スマホから女の人の声が聞こえてきて、通話中だったことに気づき、私はしまったと思い、慌てて右手を顔の前に当てて、ごめんのポーズを作った。ハヤトはスマホを手に取ると、悪い、切るわ。じゃあそういうことだから。と言って、通話を切った。ミサオ。電話中にふざけたことを怒られるかと思ったが、ハヤトはそのことには触れず。夜遅いんだから、叫び声が聞こえたらご近所の人が驚くだろう。と言った。そして私の髪をくしゃくしゃと撫でると、珍しいな、起きてたんだ。と笑った。ごめんね。通話中だと思わなくて、ルイのミルク作ってたらハヤトが帰ってきたから驚かせたくなっちゃって。ルイも起きてるの？
うん、30分も寝ずに起きちゃった。ほんと、姉妹でも全然違うよな。ミサオ、お疲れ様。俺風呂入るね。うん、さっきの電話もういいの？いいのいいの。今日の面接のパートの子、不採用にしようと思うってパートリーダーの子に連絡してただけだから。そっか、いまいちだった？早く新しい子見つかるといいね。そうだな。まだしばらくは余裕ないや。ごめんな、ミサオ。と言って、洗面所に入っていった。私もルイにミルクをあげると、またそのまま一緒に寝てしまい、次に目を覚ました時には、隼人はもう寝息を立てて眠っていた。その夜は、ルイはいつも以上に何度も目を覚まし泣いた。翌日は店も定休日なので、少し隼人に代わってもらおうかと思ったりもしたが、深い眠りについている隼人を見ると、疲れているのだろうと思い、次にルイが泣いたら、この次こそルイが泣いたら、と気を使っているうちに空が白んできた。7時過ぎに隼人とルミが起きてくると、私の眠気はピークに達していた。何？ほとんど寝てないの？ルイの眠りが浅くて、熱はないんだけど、ちょっと顔が赤い気もするんだよね。体調悪いのかもしれない。起こしてくれたらよかったのに。そう思ったんだけど、ぐっすり寝てたしさ。今日はルミの相手して欲しかったし、ちゃんと体休めて欲しくて。ミサオはすぐに一人で抱えるんだから。いいよ、今からちょっと眠りなよ。俺が子供見てるから。隼人の言葉に甘えて、一人寝室にこもってはみたものの、ルイの機嫌はすこぶる悪くて、やん泣きの声はやむことはなく、私は諦めてリビングに戻った。無理っぽいね。と私が苦笑すると、隼人も申し訳ないと気まずそうに笑い返した。いいよ。じゃあ悪いんだけど、午前中ルミと公園行ってきてもらえない？静かになればルイも寝るかもしれないから。隼人はうなずくと、嫌な顔一つせずにルミを連れて出かけてくれた。私と二人きりになると、ルイはすぐに落ち着いて眠ってくれた。私もうとうとと睡魔が襲ってきて、気づけば小1時間ほど眠っていた。ふと鼻をつく一瞬に気づき、驚いて目を覚ますと、ルイが朝に食べさせた離乳食を吐き戻していた。驚いて体を触るとかなり熱い。やはり体調が悪かったのかと思い、時計を見ると10時半。今から用意をしていけば午前の診察に間に合うと思い、小児科に電話を入れると、私は慌てて準備をして家を出た。午前診にギリギリで駆け込み、病院で会計を済ませると、私は処方箋薬局が併設されているドラッグストアへと車を走らせた。処方箋を提出すると20分ほどかかると言われ、ドラッグストアで買い物を済ませてくると伝えてその場を離れる。ルイのおむつやミルクを買おうとベビー用品のコーナーへ向かった。通路を曲がろうとしたとき、一つ奥の通路から小さな子供がよちよちと出てきて、さらに一つ奥の通路へと消えた。子供は私には気づいていないが、私はその後ろ姿がルミに似ている気がして驚いた。慌てて追いかけ、物陰からこっそり様子を見ると、やはりそれはルミだった。今朝私が着せたワンピースとレギンスのお尻の部分に砂が丸くついている。滑り台をして楽しんだんだな、と私は目を細めた。そっと近づいてルミを驚かせてから、次は隼人を驚かせよう、と私はにやけながら思った。隼人が近くにいるはずだと私は目であたりを見回したが、私の位置からは見つけることができなかった。小さなドラッグストアとはいえ、2歳児を一人で歩かせて目の届かない場所に行かせるなんて、小言を言わなきゃと思っていると、ルミが再びとてとてと歩き始めたので、私は慌てて後をつけた。パパーと言って通路を出て行った先に隼人の後ろ姿を見つけたので、ほっとして名前を呼ぼうとした直前、私はきびすを返して再び通路に隠れた。誰？ルミを抱き上げた隼人は、ショートヘアの女の人の横にぴったりと立っていた。それはまるで夫婦のような距離の近さで、熱心に何かを選んでいる。
女性は後ろ姿で顔は見えないが、隼人の口が動いているので、二人が会話をしていることは間違いがなかった。知り合いかしら。ここで偶然会って立ち話をしているとか。間抜けな私は、この状況を見てもピンとこずに、そんなバカなことを思ったのだった。一体何をそんなに真剣に選んでいるのだろうかと、再び二人に目を走らせて、ようやく私は事の重大さに気づいたのだった。二人が並んで立っているのは、避妊具や妊娠検査薬が並ぶ一角のコーナーで、女性は妊娠検査薬を持って立っていたのだ。いや、偶然店で知り合いに会ったとしても、異性が妊娠検査薬を選んでたら声かけるのは遠慮するよね。二人の関係がただの知り合いではないということにようやく気づいた私は、動悸が止まらなくなった。どういうこと？どういうことよ。隼人は朝から私とルイを休ませてくれるためにルミを連れて公園に行ったんだよね。それがなんでドラッグストアで見知らぬ女性と妊娠検査薬を選んで笑ってるの？これどういう状況？私はパニックに陥りながらもどこか冷静で無意識にスマホを取り出していた。二人の様子を動画に収めた後、隼人から距離を取ると電話をかける。隼人はすぐに応答した。ミサオ、ルイの調子どう？なんかあった？開口一番、ルイを心配して優しい言葉をかけてくる。今までだってこんな優しい言葉をたくさんもらってきた。だけど、その言葉が別の女の横で発せられているなどとは疑ったこともなかった。私と電話をしながら隣の女に笑顔を向け、指で OK のジェスチャーを送っている姿に、私は呆然とした。ミサオ、聞こえてる？どうした？私がすぐ近くで隼人を見ているとも知らず、隼人はなおも優しい声で私を心配している風を装った。声が震えそうだが、私は、今どこにいるの？私今、ルイの病院が終わった帰りなんだけど。と、努めて冷静に答えた。あれ？結局病院行ったの？俺はまだルミと公園にいるよ。そう、それならいいの。お昼時だからそろそろ家に戻ったんじゃないかと思って電話かけただけだから。そろそろ帰るよ。あ、でもミサオがしんどいならルミとなんか軽く食べてから帰ろうか？そうしてくれる？ああ、わかった。電話を切ると、隼人はすぐに隣の女性の髪を撫でた。昼飯食ってこいって。どこ行く？その変わり身の速さには、愕然とするしかなかった。公園だと嘘をついた。偶然会っただけなら嘘などつく必要もないのに。私は悔しくて唇を噛んだ。川沿いの新しくできたカフェに行こうよ。でもあそこ2歳児連れて入りづらいんだよな。いいじゃん。平日昼間は子連れだって多いよ。大丈夫だよ。お前の子じゃないじゃん。お腹の子は2人の子じゃない。そう言って女性は自分のお腹を撫でるとふふふと笑った。大丈夫だって。知り合いに会ったって店のオーナーとパートの関係なんだから養殖のリサーチって言えば済むよ。ルミちゃんもいるんだし、子連れの浮気だなんて誰も思わないよ。そう言ってルミに手を伸ばそうとした。それが私は耐えられなくて、ついに二人に声をかけたのだった。なるほど。飲食店でパートさんと浮気をすると、そういう便利な言い訳ができるのね。誰だか知らないけれど、うちの子に汚らわしい手で触らないで。突然背後から現れた私に、二人はこれでもかというくらい驚いて目を見開いた。あ、ちなみにだけど、妊娠検査薬は手に持ってるそれより、隣に陳列してある青色のパッケージの方がおすすめよ。ミサオ、どうしてここに？さっきの電話って。隼人は言い逃れのできない状況に声が上ずった。ルイが朝食を吐き戻したの。だから急いで午前診の病院に駆け込んで、今はその帰り道、隣の処方箋薬局でお薬を待っている間に買い物に来たのよ。
そしたら、ルミが一人で店内をうろうろしているからびっくりして、あなたを探したら、知らない女性と仲良く妊娠検査薬を選んでいるんだもの。こんなに度肝を抜かれることってあるかしら？私は鋭い目で女性を睨みつけた。違うんです、奥様。私たちは偶然ここで出会って立ち話をしていただけで、カフェの話はほんの悪ふざけというか、私たちはそういう関係じゃなくて。女性の声を聞いて、私の右眉がピクリと動いた。少し鼻にかかったようなその声は、昨夜隼人が帰宅時に電話をしていた相手に違いなかったのだ。ああ、スマホを落とすほど過剰に驚いたのは、浮気相手と電話中だったからか。と、私はようやく合点がいった。そうだよ。俺は自宅のすぐそばで洋食屋を経営してるんだぞ。地域の評判が何より大事なのに。パートと浮気なんて、そんな危ない橋渡るかよ。しどろもどろになりながらも、この後に及んで、まだ白を切って通そうとする二人に、スマホの動画を見せた。あら、そう？髪を撫でたのは私の存在に気づく前のことだけれど。髪の毛にゴミがついてたのを取っただけだろ。あなたから食事に誘っているようだけど。深い意味はないよ。ミサオが食べてきた方がいいって言うから、一緒にどうって誘っただけだ。なんだよ。寝不足だからってイライラして、何でもかんでも悪い方に取るなよ。俺、ちゃんといいよとやってるだろ。料理も作るし。ルミを連れて公園にだって行ってるじゃないか。近所の人や常連客にだって、俺は夫としても父親としてもすこぶる評判がいいんだ。こんな薬局で、たまたまパートのことを言い合わせただけで、疑われちゃたまったもんじゃないよ。あなた、何のためにいい夫やってるの？私や子供のためじゃなくて、周りの評判のためだったの？私のせいにしないでよ。疑われるようなことしてるのはそっちじゃない。私はそれだけ言い返したが、スカートをぎゅっと握りしめると、言いたい言葉を全部飲み込んだ。抱っこ紐の中で赤い顔をしているルイが視界に入ったのだ。今はルイのことが何より優先だ。こんなところで不毛な言い争いをしている場合ではなかった。私は深呼吸をすると気持ちを抑えて、ルミちゃん、おいで。ママと帰ろう。と言ってルミの手を引くと、隼人に言った。そろそろルイの薬ができる頃だから、私はもう行くね。ルミは連れて帰ります。あなたは今日は帰ってこないで。今日はルイのことに専念させて。会計を済ませて、ルイの薬を受け取りに行くと、車に乗り込んだ。こらえろ私、と自分に言い聞かせる。家に着くまで泣くな、と呪文のように唱え、歯を食いしばった。幼心に雰囲気を察しているのか、ルミは車の中、一言も話さなかった。私は帰宅して、子供たちに昼食を食べさせたり、薬を飲ませたりと、重たい心と体を必死に動かして、無心でタスクをこなした。薬が効いて、ルイはその後眠った。ルミも昼食を食べて少しすると、午睡の時間で、私は食器を洗いながら涙が出てきた。こんなに隼人への怒りが収まらないのに、ルミの昼食には、やはり隼人の作り置きのおかずに頼るしかなかった自分にも腹が立つ。悔しくて止まらない涙を右手の甲で拭おうとしたが、食器洗剤が目に入り、染みて余計に涙がこぼれた。隼人の浮気など、私は微塵も疑ってなかったので、晴天の霹靂とはまさにこのことだった。とにかく疲れて、私はソファーに腰をかけたまま眠ってしまった。風邪薬のおかげで、ルイは珍しく長時間まとめて寝てくれたようだ。気づくと日は傾きかけて、薄暗い部屋でルミが一人で絵を描いていた。ルミちゃん。私が小さな声で呼びかけると、振り返り、にっこり笑って駆け寄ってきた。ママもルイちゃんもしんどかったの？寝たら治った？その一言に、私を静かに寝かせてくれたのかと、2歳の子供の優しさに涙が出た。ママ、なんで泣いてるの？お熱あるの？ママは元気だよ。ルミちゃんがいい子にしていてくれたから、ママゆっくり寝れたよ。どっか痛いの？違う。
ルミちゃんが優しいお姉ちゃんだから嬉しくて涙が出たんだよ。私はルミを抱きしめた。ルミちゃんは優しいね。ママ、助かるよ。と言うと、ルミは私が普段褒めている通りに、へへ、パパに似たの。と笑顔で返事をしてきたので、私の胸はまたちくりと痛んだ。それから4日が過ぎ、ルイの風邪も完全に治ると、私は意を決して隼人の店を訪ねた。あれから隼人は一度も家に帰ってきていない。連日スマホに着信と LINE は届くが、私はその一切に返信をせず、ルイが落ち着くまで待って、とだけ LINE を送っていた。店の扉を開けると、古株のアルバイトのゆいちゃんが開店準備をしていた。あれ、ミサオさん、お久しぶりですね。わ、ルイちゃんこんなに大きくなったんですか？と、ニコニコと笑って近づいてきて、ルイのほっぺたをツンツンと触った。隼人は？今、買い出し行ってますよ。そうなの。新しいパートさんまだ決まらないんだってね。ゆいちゃんこき使われてない？え？新しいパートさんですか？うん。先週の水曜日面接したでしょ？不採用だって聞いたけど知らない？水曜日？私一日シフト入ってましたけど、面接なんかは。そう。面接は嘘だったのか。あの女と会う時間を捻出する口実だったのかと、私は邪推した。ねえ、ゆいちゃん。長身でショートカットのパートさんいるでしょ？ちょっと鼻にかかったような声の。ああ、マリコさんですか？名前を出した後に、ゆいちゃんがちょっと目を泳がせたのを、私は見逃さなかった。マリコさんっていうのね。その人、いつからパート始めたの？1年半前くらいかな。ミサオさんのお腹が大きくなって、お店の手伝い来られなくなった時に代わりに入れた人です。あ、なるほど。私の代わりか。そういうことね。お店の手伝いだけじゃなくて、いろいろ変わってくれてるみたいだからさ。お礼しなきゃいけないよね。ゆいちゃんの顔が引きつり、これ以上は勘弁してと言いたげなので、私はお礼を言って店を後にした。そのまま公園に行って、ルミが遊ぶ姿を藤棚の下で見守っていると、無限にため息が出てくる。私が後期つわりに苦しんで、出産の痛みに耐えて寝れない日々を過ごしていた間、隼人はマリコさんという女性とずっとよろしくやっていたのだろうか。しかも、マリコさんは妊娠の疑いまであるというのに、隼人はそのことに困っている様子もなく、ニコニコと一緒になって検査薬を選んでいたのだ。隼人の中では、マリコさんに乗り換えるということで心は決まっているのだろうか。二人とも私に対しては浮気を隠し通したい様子だったけれど、火遊びなら妊娠を喜べるはずはないと思う。隠したかったのは慰謝料を払いたくなかったからか。だとしたら、私は捨てられて、幼子二人を育てていかなければならない。隼人に頼り切って、ようやくなんとか回っていた家の中。悔しいが、一人でやっていける自信はなかった。今回が初めての浮気。一度は目をつぶるべきだろうか。だけど、マリコさんのお腹の子はどうなるのか。許すと簡単には言っても、実際にこれまでと変わらない生活を心穏やかに過ごすことができるのだろうか。自分がどう動けばよいのかもわからず、隼人にも自分自身にも苛立ちを募らせた。不意に服の裾を引っ張られて我に返ると、ルミが汗だくになって私を見上げていた。喉乾いた。日差しが強くなってきたね。帰ろうか。私は水筒をルミに渡すと、汗を拭ってやって立ち上がった。マンションのエントランスをくぐり、エレベーターで5階まで上がり、部屋へ続く廊下に出ると、自宅の前に隼人が立っていた。ミサオ。私に気づくと、腰を深く折り曲げて頭を下げる。本当に悪かった。話がしたいんだ。ルミがパパと叫んで駆け寄ると、腕にぶら下がって喜びを全身で表した。
話したくないの。何を話せばいいかもわからない。私の心が全然整理できてないのに、あなたと向き合って話はできない。俺の話を聞けば、お前だっていろいろ決心がつくかもしれないじゃないか。頼むから、5分、いや3分でいい。俺の話を聞いてくれよ。嫌だってば。私が連絡するまでここには来ないで。ミサオ、やめて。別れてほしい。押し問答の末に、隼人はついに自分の思いを吐き出した。だけど、その言葉に私の頭は全くついていかない。何を言われたのか全然わからなかった。私はついさっき、捨てられるかもしれないなどと想像していたはずなのに、今別れを切り出されるとは思っていなかったのだ。家に帰ってきて頭を下げる隼人は、マリコさんとの関係は清算するからやり直してほしいと言いに来たのだと思い込んでいた。雷に打たれたような衝撃を受けた私は、呆然と立ち尽くした。なんで私がそんなこと言われなきゃいけないの？私が見下り班つく側だよね。なんで私が捨てられなきゃならないの？しかも子供たちの目の前で。あなたどれだけ身勝手なの？だって、お前が家に入れてくれないんだからしょうがないじゃないか。当たり前でしょ？私はショックを受けてるの。悲しくてわけがわからないのよ。あなたが私を傷つけたくせに、浮気がバレた途端、自分のペースで事を運ぼうとしないでよ。そう言って、強引に隼人を押しのけて部屋に入ろうとしたのだが、隼人にはまるで私の心は通じる気配はなく、私が必死で引っ張るドアノブの隙間に手を差し込むと、強引にドアをこじ開けて室内に入ってきた。隼人、本当にやめて！今日は帰って！悲鳴のような声で私が拒絶するのに驚いて、ルミが泣き出し、つられて抱っこ紐の中のルイもけたたましい声で泣き出した。子供たちの声が私を追い詰めて、限界を感じ、私もその場に崩れ落ちると声を上げて泣いた。隼人は女3人の大合唱の泣き声に辟易した様子でため息をつくと、一人リビングに入っていった。私に声をかけることも、手を差し伸べることもしなかった。ひとしきり泣いて、かなりの時間が経ったと思うが、リビングから出てくる気配はみじんもなかった。涙も枯れ果てた私は、息を殺して玄関のドアをそっと開けると、隼人に気づかれないように外に出た。泣き疲れて眠ったルミをベビーカーに乗せると、今帰ってきたばかりの公園への道を再び歩き出す。そこで隼人に気づかれたらしく、5階の窓から大声で、おい、逃げんな、戻ってこい。いつも被害者面しやがって。お前のそういう自分だけがしんどいみたいな顔するところが大嫌いなんだよ。下手に出てやったら調子に乗りやがって。と叫ばれた。タクシーを捕まえて実家の住所を告げると、私は涙の跡を残して眠っているルミの髪を撫でながら、隼人の最後の言葉を反芻していた。私たちはお互いの思いやりで成り立っている夫婦だと思っていたが、隼人はそうは思っていなかったことをまざまざと突きつけられた。隼人はずっと自分の我慢の上の家庭が守られてきたのだと言わんばかりだった。私は確かにルイが生まれてから余裕がなく、泣き言は多かったかもしれない。でも自分だけがしんどいなどとは思ったことはないし、隼人には常々感謝の気持ちを示してきたつもりだった。隼人はそれを分かってくれていると思っていたのに、私たちはいつからこんなに違う方向を向いていたのだろうか。マリコさんとは一体どんな性格なのだろう。隼人を包み込むような優しさがあるのだろうか。私なんかよりも強くてたくましいのだろうか。でも私だってルイが生まれる前まではこんなではなかった。ルミの育児を笑顔でこなしながら、隼人の店のことだって手伝ってきたではないか。店を開くときだって、私の貯金もかなりのまとまった額を資本金に出した。私だって隼人を支えていた時代はあったはずだ。私が一方的に甘えたのは、ルイが生まれる直前からの1年ほどだけだ。それさえも許されなかったというのだろうか。これまでの生活を振り返ると、やはり私は隼人の言葉が解せなくて、光がこみ上げてきた。そうよ。
俺が支えてる俺の我慢の上に。そんなことないわ。隼人が仕事を頑張って、料理や子守で家庭をサポートしてくれたのは事実だけど、それでも浮気して子作りをする時間はあったんじゃない。私にはそんな時間は1分たりともなかったわ。結局、隼人は他人からよく見られたくていい夫を演じていたけれど、本当は余裕のない器の小さな人間だったんだ。したくないことを嫌々して、限界が来て、そのストレスを全部私にぶつけているだけだ。隼人の行動が腑に落ちると、私は笑えてきた。今後やり直すことなどできない。その思いが強くなった。仮面をかぶっていた隼人が本性を見せた今、これから先の生活でもう家のことを手伝ってくれるとは思えなかった。自分で立って歩くしかない。私はその結論に至った。答えが出ると行動は早く、私は全面的に隼人とマリコさんと戦うことを決めた。実家でそのことを話すと、両親は隼人に呆れ果て、離婚が成立して仕事が見つかるまでは家にいていいと言ってくれた。隼人の不在を見計らってマンションに荷物を取りに行くと、部屋をマリコさんが使っている痕跡がたくさん残っていた。私が出て行った途端、連れ込んだらしい。私は自分がこんなにも意地悪だったのかと思ったが、その痕跡を見て冷たく笑った。バカじゃないの。こんな時期に随分と好きだらけだこと。そう言って、痕跡をすべてスマホのカメラに収めた。あんなに尊敬していた夫なのに、冷めるのは一瞬で、私はその痕跡を見ても、みじんも嫉妬心は湧かなかった。たくさんの証拠をありがとう。私はそう言うと、二度と戻ることはないであろうマンションを後にした。母が子供たちを見てくれている間に、できることはすべてやろうと、弁護士事務所を訪ね、今しがた得たばかりの証拠の山を提出してきた。弁護士さんは、これだけ揃っていれば大丈夫でしょうと言ってくれた。1ヶ月ほど経ち、内容証明が隼人に届いたらしく、隼人は深夜に私の携帯に恐ろしい数の着信を残していた。私がその通知に気づいたのは翌朝のことだったが、あまりの不在着信の件数に背筋が冷たくなるのを感じたほどだ。私は録音の準備を整えると、折り返し電話をかけた。ワンコールも鳴らないうちに隼人は電話に出て、お前、ふざけんなと叫んだ。俺におんぶに抱っこで生活していたくせに何が慰謝料だ。こっちがもらいたいぐらいだ。本便に円満離婚してやろうと思っていた矢先に弁護士なんか立てやがって。お前がその気ならこっちも徹底的にやってやるからな。どうぞご自由に。弁護士を挟んでくれた方が私もこんな風に直接理不尽に怒鳴られることもないし助かるの。いいのかよ。俺が弁護士を立てるってことはお前が不利になるってことだぞ。あなたが自分が悪くないって思っているのと同じように、私も自分に責任があるとは思っていないの。だから正々堂々と戦いましょうよ。どちらが間違っていたのか、結果が出ればわかるわ。後から後悔しても知らないからな。隼人は自信満々に鼻を鳴らした。そうそう。一つだけ忠告しておいてあげる。マリコさんのお腹の子だけど、本当にあなたの子か、ちゃんと確認した方がいいわよ。は？俺の子じゃなければ誰の子だって言うんだよ。さあね。出任せ言って、本当は俺と離婚したくないんだろ。こんなに評判のいい旦那と離婚なんてなったら、お前に原因があるって思われるのは、火を見るより明らかだもんな。とんでもない自意識過剰の勘違いに、私はため息をつきたくなった。あのね、私はあんたと違って、周りの目なんてどうでもいいの。どうせ離婚したら土地を移るんだし、ここでの評判なんて気にしないわ。あなたがこんなにも他人からの評価ばかりを気にする人だとは今まで気づかなかったけれど、お店がここにある以上、あなたこそ綺麗に別れた方がいいんじゃないの？私とも、マリコさんともね。とにかく、マリコさんのことは私ですら知っている情報よ。知らないのはあなただけなんじゃない？ずいぶんめでたい頭のようだから、一応あなたの妻として親切心で教えてあげたの。信じないならそれでも構わないわ。それじゃ、今後は弁護士を通してね。
私はそう言って電話を切った。マンションに荷物を取りに行った日、私は駅に向かう道でゆいちゃんに出会った。ゆいちゃんはこれからバイトだと言っていたが、まだ時間があるとのことで少しだけ立ち話をした。ミサオさん、こないだお店に来た時にマリコさんのこと聞いたじゃないですか。うん。変なこと聞いてごめんね。いえいえ、突然聞かれたからびっくりしちゃいましたけど、二人の関係にお気づきなら耳に入れた方がいいと思って会いたいと思ってたんです。というと、マリコさんなんですけど、既婚者ですよ。思いもかけないことを言われて、私はポカンと口を開いた。しかも、旦那様もミサオさんと同じで、二人の関係に気づいています。先日お店に乗り込んできましたから。店長が不在だったので、空振りに終わったんですけど、だいぶご立腹でしたよ。もう何日も帰宅しないと言っていました。ああ、マリコさんは多分、隼人とマンションにいるのよ。ミサオさん家を出たんですか？なんかね、今まで見えていなかったものが見えてきちゃってさ。もう一緒には暮らせない。離婚しようと思っているのよ。そうですか。実は私ももうバイト辞めようかと思っているんです。二人でこそこそ休憩室に消えたりして、やっぱり汚らわしいと思っちゃうじゃないですか。私はゆいちゃんに情報のお礼を言うと、元気でねと言って別れたのだった。そのことを弁護士さんに伝えると、事実確認をしてくれて、マリコさんが既婚者であることが紛れもない事実だと分かった。しかも、旦那さんはお腹の子がどちらの子であったとしても、自分の子として受け入れる覚悟があるようで、浮気が解決した後は、マリコさんとやり直すことを決めているというのだ。私がマリコさんを訴える用意があると、弁護士さんが伝えたようだが、慰謝料はきちんと支払うとのことだった。元さやを選ぶなど、私には到底考えられない決断だが、そんなよくできた旦那さんなら、マリコさんは最終的には、隼人を捨てて戻っていくだろうと思った。結局、今回のことで全てをなくすのは、隼人だけの気がした。その後、隼人は案の定マリコさんに事実確認を行い、全てを知ってズタボロになったようだ。話し合いの席でヒートアップしたのだろう。マリコさんは保身に走り、周囲に無理やり手を出されたと吹聴し、店の窓に口にするのもはばかられるようなあることないことを書いた張り紙をして、隼人に嫌がらせをした。噂に尾ひれがついて、お店の客足も遠のき、経営はあっという間に左巻きになった。ゆいちゃんをはじめ、パートさんたちも一斉に辞めてしまい、お店は回らなくなってしまった。乳児がいるのにパートに手を出した店主という評判を隼人が聞き流せるはずはなく、隼人は弁護士を通して私に懇願してきた。隼人は号泣するほど取り乱していて、慰謝料と養育費を払って離婚するから、円満離婚だと近所に伝えてほしいというもので、呆れるやら、情けないやら、これが子供たちの父親かと思うと、私の方が恥ずかしくなったくらいだ。私は慰謝料と養育費がもらえるならそれでいいと合意した。ご近所へ引っ越しの挨拶に伺った際に、一応円満離婚だと伝えたが、そんなことで評判が戻るわけはなく、結局店は盛り返すこともなく、閉店を余儀なくされ、数ヶ月も経たず、隼人は夜逃げのように街を出て行った。そのうち養育費の支払いが滞り始めたので、義両親に連絡すると、日雇いで働いていて仕送りもままならないとのことだった。義両親が養育費を立て替えて一括で支払ってくれることになり、それで私と隼人の縁は完全に切れた。今はどこで何をしているのか、私は知る由もない。ただ、ステータスと評判が第一の男が日雇いで食いつないでいるのはさぞ屈辱的な毎日だろうと思う。私はというと、秋になり、ルミがプレスクールに入り、生活はだいぶ落ち着いてきた。両親が助けてくれることもあって、まとめて数時間眠れるようになると、心にも余裕ができてきた。ルイも1歳半頃から歩き出すと活動量が上がり、疲れてしっかり眠ってくれるようになった。たった1、2年のこの大変な時期さえ乗り切ることができたなら、
私たち夫婦は離婚することもなかったのかもしれない。だけど、早い時期に隼人の本性が分かったのは幸運だと思う。私は先日、ついにパートを決めた。ルイも保育園に入れたので、そろそろ実家を出ようと思う。これからは母子家庭で大変なこともあるかもしれないが、私はこの子たちと手を取り合って幸せに生きていこうと思う。